します、本職は大阪で、府立高校で物理の教師をしたりしております。みんなに、嫌われる小難しいことを教えておるんですけども紹介がありましたように、2001年、もう今から14年も前になるんですけども、アフガニスタンに、まあ、戦争をアメリカが仕掛けるだろうと、あの皆さんの多くの方はあのビルが倒壊する映像を覚えてられると思うんですが、あれを見た途端に、ああこれは戦争が始まると思いまして、で、あのそのアメリカの戦争拡大とそれから日本の有事法制に反対する署名運動というのを始めまして、まあ、それからずっとイラク戦争を含めて戦争反対の活動をしてきました。まあ、その署名事務局が今リブインピース9プラス25、これは9条と25条ということで平和と生存権、この2つを実現、一緒に、その中で生きていきたいという組織に改編をしまして、まあ、その会員として活動をしております。で、今日の私の話は、今報告をしてくれましたあのエスカレーターの話ですよね。でその話が出てくるんですが、今日はどの段階だという話をちょっとその本質的なところで掴んでいただきたいと思うので、日本の戦争への関わりはあのエスカレーターで言えば 今はどの程度で、なったらどうなるのという話を少しお話ししたいと思います。それからもう一つは、僕はもともと軍事オタクでして、その戦争について、まあ人よりも注意深くずっと見てきた。でその意味で言えば、いくつかキーワードがあるんですが、例えば後方支援って一体何さ、それから治安維持活動って一体何さっていうのをリアルな姿で、ちょっと認識していただきたい。後方支援だから大丈夫ですよっていうのが今の言い方なんですが、ほんまですかというのを見抜くことができるように、皆さんになっていただきたいなということで、まあ、安倍戦争法の危険ということで、日米同盟と日本の軍国主義の信頼会という表題で、話をさせていただきます。ここはこれでいくのかな、はい。で、こいつ軍服好きなんですよね。これ新型戦車に乗ってやーって言うてるので、あのインターネット上でも、あとはあのブルーインパルスに乗ってやーって言うてる、歴代こんな軍服の好きなやつおったかなって、まあ、あの我が軍はっていう男ですから、そういう意識なんだと思いますけども、まあ法律そのものの危険とそれのトップに立ってるこの男の危険というのがあると思うんですが、今日の話は主に、まあ、3つ目はあのみんなで考えるという2つで、安倍戦争法の実際の危険、それから今どんな段階に日本の軍国主義は入りつつあるのかっていうことを、お話をしていきたいと思います。で、なんか面白い曲が出てますね。私の本と回ってないあのこれはマルチョボなんですマルチョボがなんか面白い記号に変わってますけども、まず現状を見よう。で現状はね、結構ね、ガチガチに憲法の、ね、縛りが効いてるんです。これは戦後70年間の日本の人民が憲法を盾にとって、その日本の海外での戦争を許してこなかった。それがね、やっぱり効いてるんですよ。だからベトナム戦争に韓国はお前来いって呼ばれたんですけども、日本は国民の声がそんなこと許さなかった。湾岸戦争の時も戦争行為そのものに関わるようじゃないですよっていう嘘を使って一応送り込んだわけで、公式の上ではすごく縛りが効いてるんです。で今日本は戦争法が実はないような状態で、日本が戦争をすることができる、あるいは戦争に関わることができるっていうのはどういうことかっていうと、ごく限られてるんですね。この自衛隊法によれば、自衛隊法という法律があって、で武力攻撃事態法というのがあるんですが、日本が自衛隊を動かして行動できるのは外部からの武力攻撃がある場合だけだ。武力、あるいはその準備ができるのは武力攻撃が発する明確な危険が切迫しているというだけだ。つまり、日本が
攻撃をされた時でないと自衛隊を動かすことはできないという、そういう法体系になっているんです。で、憲法はもう戦争一般全部禁止してるんですけども、長い間の抜け道として自衛権はあるんですよ、個別自衛権はあるんですよ。だから攻められたら、その守るために行動するんですよというふうに自民党の歴代政権が言うてきて、こういうふうな形になっている。で、自衛隊で、攻撃を反撃ができるのはこれだけなんです。で、もう一つ例外、これの上にありまして、さらにということで、実は周辺事態法で、これは先ほど出てきました95年の沖縄の、少女暴行事件というのがありましたよね。あれで僕らも沖縄の課題もう一回取り組み出したんですけども、あの時にその少女が暴行されて沖縄の被害がいっぱい出てる時に何があったかって言ったら、実は94年にアメリカが朝鮮半島の核攻撃を含めて考えてた、北朝鮮が核を持つかもしれないということで、その戦争を検討した時に、韓国はうちへ難民が来て大変なことになるからそれダメって言うと、で、日本はどんだけ協力できんねんって言ったら、何も協力できません、法律何もないですから何も協力できませんって言うたんです。で、これは94年の話で、95年に少女暴行事件があって、みんなその被害をどうすんねんっていう時にのが問題になってる時に、日米政府はどうしたかっていうから、そういう戦争の時に協力できる体制を作りましょうっていうのを、やったんです。それが96年7年のガイドライン、一回改定された、前のガイドラインは、そういう朝鮮半島有事の時に日本はアメリカにこういう協力をしますという協定を作ったんですね。だから子供が犠牲になっている時に新しい戦争に一歩踏み出す、そういうことをやったというのはこの時なんです。で、その後今と同じです。アメリカに約束をして、その後に日本の法律を整備します。それが周辺事態法という法律で、この法律はそのまま放置すれば我が国に対する直接の武力攻撃に至る恐れのある事態と、ここちょっとアンダーライン引いてあるんですが、我が国周辺の地域にって、これ新しい法律ではなくなってるんですけども、周辺の地域における我が国の平和及び安全に影響な重要な影響を与える事態、これを周辺事態と呼んで、で、この時に、日米安保の効果的な運用のために、いろいろしますっていう、そういう法律がある。でも、この法律は、日本が直接軍事行動をすることを認めていません。これちょっと朝日新聞のやつを改ざんしたんですけども、朝日新聞のやつは北朝鮮が米軍に攻撃をして韓国に攻撃するという矢印になったんですが、あるとしたら逆だろうというのでひっくり返しましたけども、いずれにしても朝鮮半島有事の時にアメリカ軍が北朝鮮を攻撃すると、そういう事態に日本はどうすんねんって言われて、国内および周辺の戦闘が起こってない公海上で、物品とか、それから運んだりで役務の提供、便宜の供与をしましょうと。ただし武器弾薬の提供はできませんよと。もちろんそれに自衛隊が手を動かすこともできません。だから出撃をしていく米軍機への給油もできません。ここも憲法の縛りなんですよね。はっきり、この戦争に直接携わることはできないというのを前提に、周辺で何をお手伝いできますかっていうのを作ったのがこの周辺事態法やったわけです、ね、しかも軍事に関わることは極めて制限されてて、あと、墜落したパイロットの、救助をやりますとか、それから船舶検査をやりますとかいうのが出たんですけども、自衛隊に戦争との関わりで認められてるのはこれだけなんです。で、あと例外的にイラク戦争に派兵した時には、あれは戦争への参加じゃなくて復興支援という形で道路作ります、学校直しますっていう名目で行ったわけなんですよね。で、唯一軍事行動に若干関わることができるような法律は特措法で、テロ特措法と、それからその後新テロ特措法、アフガン戦争の時に作られた法律なんですけども、これでそのインド洋に海賊とか、テロ組織が出ていくのを、それに対抗する他の国の艦船に
給油とか給水をしてもよろしい。これはあの軍事活動の一部なんですけども、そういうことをしてもよろしいという法律があるだけで、それを例外として日本の自衛隊、たとえ海外に行っても、直接その戦闘行為に参加をするということは認められてない。あるいはまあ自衛のために武器を使えるという例外はあるんですけども、基本的には戦争行為に大々的に打って出るようなそういう制度は何にもないんです。これが現状なんです。でそれがどうなんねんっていう話なんですが、一番最初に問題になるのが武力攻撃法というのの改定なんです。で武力攻撃存立危機事態法というそういうものができます。でこれは何かといったら、密接な関係にある他国に対する武力攻撃が発生し、これにより我が国の存立が脅かされ、国民の生命、自由及び幸福追求の権利が根底から覆される明白な危険がある事態。これは、まあ、簡単に言えばさっきの図で言えば朝鮮半島有事なんですよ。でこの時にどうするねんって言うたら、自衛隊法の改正をこれにセットにしまして、内閣総理大臣はこの事態っていうのが出てくる、存立危機事態というのが出た場合には自衛隊の全部または一部の出動を命じることができる。軍隊をそのまま動かすことができるというふうに変えたんです。これが一番新しい一番危険なところなんです。だから、僕もんって考えてたんですけども、あの安倍首相は朝鮮有事の時に子供を積んだ、日本人の子供を積んだ船、アメリカ軍の軍艦がこっちに来る時に守らなあかんでしょうとこう言うたわけですね。そんなんないじゃんって、アメリカ軍乗せてくれへんじゃんと思ったわけですよね。もっとあり得るのは何かって言うたら、94年の時は北朝鮮が核爆弾作るかもしれん、実際本気で爆撃することを考えたんですよ。それから長距離ミサイル、アメリカの届くミサイルを作るかもしれへんって、関連施設爆撃したれって考えた。で、ただ日本と韓国が首振らなかったんでできなかっただけなんですね。だから一番あり得る事態はアメリカ軍が何らかの形で、この国を攻撃するっていうのが一番あり得るんですよ。イラクでもそうだったし、アフガンでもそうだったし、ともかくどこでもすぐ軍事的に手を出すっていうのはアメリカですから、これやっつけろというのは十分あり得るわけです。そうすると当然反撃があるわけですよね。で反撃があれば我が国に関係する重要な国、こうです、密接な関係にある米国が他国に先制攻撃をかけたら当然反撃するでしょうと。そうすると我が国に密接な関係のある国が攻撃されたということで、これで存立危機事態なんですよ。で日本の安全が脅かされる、特にまあ長距離ミサイルも持ってるからという理由もありますから、もうこんなんすぐ宣言できますよね。そうするとどうなるかって言うたら、あ、ごめんなさい、なんか切っちゃったかな。こういうことになるわけですよね。直ちに集団的自衛権発動、去年の7月1日の集団的自衛権、まさにこれなんですよね。同盟国が攻撃されてるでしょうと、これは日本が参加してないといけないでしょうということで、参戦をすることが初めて日本が、よその国に対して戦争を吹っかけることができる、そういう法律ができるんですよ。これが存立危機事態法という法律で、アメリカが戦争をしたことを口実にして日本はそれに参加しましょうという、そういう法律を作りますっていう、これ軍事行動何にも制約されてないんです。なんでやりたい放題っていうか何でもできますというね、そういう法律がこの存立危機事態法なんです。で同時にもう一つ言われてるのが、総会っていうやつなんですね。この、安倍ずっとこだわってるんできっとこれがしたくてしたくてしょうがないと思うんですけども、嫌いをあのホルムズ海峡に沈められた。でそういう時に日本の安全が脅かされるでしょって、石油が来えへんかったら大変でしょってこういうわけですね。存立危機事態ですねと、だからそれを撤去しに行かなあかんでしょうっていう、そういう話になるんですよね。非常に論理は単純なんです。これ自衛隊の総会という部隊なんですけども、でここですよね、ホルムズ海峡で、ここに機雷を入れられた。そんなそんなパッと嫌いなんか入れられるはずがないわけで、まずねこの話はめちゃくちゃデタラメなんですよ。
もしもここに機雷を入れるような事態が起こるとすれば、アメリカ側とイランの間の関係が極めて緊張が激化してて戦争になってるかなりかねない事態や。で、戦争になってるとすれば、ここに機雷を入れてタンカーを止めてるという事態は全然問題ないんです。問題ないというのは、自衛隊が一生懸命ここへ行って機雷を取り除いてもタンカーなんか一隻も通りません。当たり前でしょ。戦争してるんですから誰がそんなとこ通りますか。だからこんな戦時の機雷掃海っていうのはありえないんですよ、うん、タンカーを通すためって言うとそれ嘘でしょと、誰がそんなとこ通ってきますのという話になって、実は戦時の機雷掃海っていうのはタンカー通すためじゃないんですよ。で、何のためやって言ったら、機雷はね、こんな漫然とどこへでも入れるっていうんじゃなくて、実は自分の重要な港とか拠点に対して機雷で防護するんです。相手が入ってこないところで、それを取りに行くということは、日本の海上自衛隊の、これ後で出てきますが、世界最大の規模なの。アメリカの2倍ぐらいの規模を持ってて、その部隊が戦闘を切っていって機雷を取り除いてアメリカ軍が上陸作戦ができるようにしてあげましょうっていう、そういう話なんですよ。で、これは現に1950年朝鮮戦争の時に、ウォンサン沖で、アメリカ軍が上陸作戦をする時に、日本の、当時保安庁の所属だったんですが、掃海艇部隊が行くわけなんです。で、行って触雷をして戦死者まで出てるんですけども、そういうことをやろうというのが、安倍首相の考えていることだということなんですね。このホルムズ海峡機雷封鎖は存立危機事態だからという、そういうあれなんですが、戦争中に掃海をしてもタンカーは一隻も通りません。で、戦時掃海は機雷によって守られている相手の基地に、上陸作戦を実施するため。なんで日本が問題になんねんやって言ったら、こんだけ持ってるんですよ。日本の自衛隊は世界で多分最大規模の掃海部隊を持ってて、26隻のこんな船を。でアメリカ軍には11隻しか、ヨーロッパも十数隻しか持ってないわけで、アメリカ軍行ってこいポチじゃないですけども、一番使いやすい掃海部隊ということになる。で、これが、まあ、存立危機事態で想定されている内容です。2番目は、今度は重要影響事態と、この先ほど周辺事態法のリニューアルという形で紹介をされたんですけども、これは、周辺事態法の一部を除いただけです、現行のね。で、ここに星印が入ってるんですけども、そのまま放置すれば我が国に対する直接の武力行使に至る恐れのあるって何か聞いたことありますね。事態と我が国の平和及び安全に重要な影響を与える事態と、こうなってるんですね。で、この時はアメリカ軍等っていうのも入ってる。合衆国軍隊等に対する後方支援を行うってはっきり書いてある。で、ここで周辺事態法と比べてみると、さっき出てましたけども、我が国周辺におけるというのはここに入ってくる、スポーンと抜いてあるんです。それから、周辺事態法では軍事に関わらない後方地域支援だったんですよ。戦争のない日本本土ないしは周辺の公海上で軍事行動にあんまり関係のない援助をしますという、そういうやつやったんですけども、今度は後方支援ってはっきり書いてあって、武器弾薬も提供するし、給油も、提供するし、そういうのを運ぶっていうのもやりますよ。こういう、これはもう戦争に直接関わる行為を、やるという、そういうことであるわけなんです。で、重要影響事態っていうのは、地域を外すといっぱい起こりますよね。ホルムズ海峡もそうだし、マラッカ海峡もそうですし、今この間アメリカ の外相が中国にイチャモンつけに行ってますが、お前とここの辺で基地作るなよという、そういう、南シナ海の話もあるし、それから尖閣のところもあるし、朝鮮半島周辺もあるわけですね。いろんなところでアメリカ軍が、なんていうんですか、訪韓外交で、軍事力を、示して相手の国とこの緊張関係に入るという、そういう地域っていっぱいあるんですけども、そういうところへ、戦争が起こってなくてもこの法律は発動しますんで、後方支援でアメリカ軍と今オーストラリア軍考えてるみたいなんですが、軍事活動を直接支えましょう、
そういうことなんですね。で、一応戦争ドンパチしている場所だけ除きますってこうなってるんですけども、捜索救助活動は戦場であろうともやりますってこう書いてありますから、これ自衛隊の捜索ヘリの方はすごくご愁傷様なんですよ。これは戦争のやってる真っ只中でお前行ってこいっていう、そういう法律に、なっているわけなんです。で、そうするとどんな活動やっていうのは一番わかりやすいのは、これなんですね。日本の、給油艦、輸送物資とか油を積んでる船が、アメリカ海軍のそういうものにピタッと作った。例えば南太平洋でアメリカの空母機動部隊が行動するときに、自衛隊のあれが横について、いろんな物資とかそういうものを全部提供してサポートしますよっていう、こういう活動なんですね。それから、これもすでに共同訓練もやってます。手前が、日本のイージス艦で、後ろがアメリカの空母なんですが、自衛隊法を変えてアメリカの兵器を守ってよろしいって、そういう法律になるんですよ。兵器を守っていいんですから、当然空母を守ってよろしいということになって、アメリカの空母が出しゃばっていろんなところで砲艦外交をするのに、ポッチよろしくついて回って自衛隊がそれ全部防護しますよっていう、こういうことが、可能になるということなんですよ。これが2番目だから、周辺事態法は地域取っ払うだけじゃなくて、世界中で後方支援という名前の、軍事行動でついて回ることが可能です。で、3番目は国際平和支援法。これが海外派兵恒久法と呼ばれているものなんですが、これはね、食わせ物の法律で、法律の条文を読むとこんな風に書いてあるんです。この法律は国際社会の平和及び安全を脅かす事態であって、その脅威を除去するために国際社会が国際連合憲章の目的に従い共同して対処する活動を言うんだ、こう書いてある。で、これはね、国連安保理の武力行使決議どころか国連決議とも触れてないんですよ。国連憲章に目的に従いですから、国連憲章の目的って一般的な形で書かれてますから、例えばそれこそ今 あのイスラム国に対する各国の攻撃だって平和のためにやっていますという名目を立てればこうなるわけですよね。で、これ合致してるのかどうかっていうのは誰が判断すんねんって言ったら安倍君が判断するんですよね。それから、主体的かつ積極的に寄与する必要があると、これも日本の内閣総理大臣が行かなあかんという判断をしたら、行けると。で、従来みたいな、国連決議とかそういうお墨付きがなくても、直接日本は参加しますよ。だからイラク戦争とかアフガニスタン戦争とか過去そういう形があったわけなんですけども、それに今度は大手を振って、軍事貢献をできるようにしようというのがこの海外貨幣交流法というやつで、言いましたけども、国連の武力行使決議さえ必要もありません。地域も限定されません。で、事実上の戦争行為である後方支援を行いますという、そういう中身になるんです。で、ここで後方支援という言葉が出てきてるんですが、こいつをちょっと中身で、しっかり、理解しておいてほしいな。で、これが後方支援なんです。これイラク戦争の時のアメリカ軍の後方支援部隊というのはロジスティックス部隊というんですけども、 M1 戦車が先頭につきまして、あとは、走行のないトラック部隊がずっと延々と続くんですよ。で、実はイラク戦争の時に6日間アメリカ軍の戦車はうわーって突き進んでそこで止まったんです。なんで止まったんやって言ったら、燃料の補給が続かなかったんですよ。燃料と武器弾薬の補給がこの路地部隊っていうんですが、これがついてくるのを待ってて止まる。だから今の戦争では実は後方支援部隊っていうのはすごく重要なんです。戦争そのままを支えるような行動だ。しかもここで自動車焼けてますけどね、イラク戦争で思いません、私が武装ゲリラやったらこいつとはやりませんよ。こいつはね、対戦車ロケット撃っても潰れないんですよ。イラク戦争中に4両ぐらいしか潰せなかった。で、でも
ここ非武装でしかもこの戦車部隊を動かすのはこの燃料とかそんなんでしょ。だから後ろから来る後方支援部隊が当然一番攻撃の目標になる。だから後方支援ぐらいじゃないんですよ。これその戦争の真っ只中に部隊を送って戦闘行為をやるっていうのが後方支援やっていうのを覚えておいてほしいわけです。これは破壊されたタンクローリーで、ロバタ爆弾ですか、狙うとすればこういうのが一番効果があるわけなんですけども、安倍は1500人も自衛隊死んでるじゃんとか言うて軽く言うてますけども、だから大したことないし自衛隊死ぬ覚悟はあるんやとあいつは思ってると思うんですけども、自衛隊員は これをやるって分かってますからそれビビってると思いますよ、そういうことを彼は命じようとしてるわけなんですね、はい、でもう一つはこの後方支援部隊ってめちゃくちゃ大規模なんです今。だから猫の手も借りたい。アメリカはこの後方支援のためにコンピューター管理でいろんな物資のあれをやってるんで、これ一部の集積所なんです。イラク戦争のアンバール州の集積所なんですけども、こんな広いところに大量の後方支援部隊を送り込んで支えるというのが今の戦争なんです。で、こんな風にタンクローリーが、こういうところを走ってくる、あるいはこれイギリス軍がアフガンの戦争の時なんですが武装を何台かつけてトラックで運ぶという、ヘリをつけてというそういうのが後方支援で、だから後方支援ですよというイメージはこんな風に思ってもらったらいいんですよ。弾がこう絶対飛んでくるところに、アメリカ軍が進むためにあの油とか弾薬を積んで、お手伝いに行きますという、そういうあれですよね、そういうことをやろうとしているのがこの後方支援である。それから4つ目は、国連平和協力法 PKO 法というのが今あるんですがそれを改正します。でどう改正すんねんって言ったらこんなんいるんですよ。今国際連合平和維持活動のために実施される業務で次に掲げるもの、これが従来の PKO で、 PKO というのは国連のピースキーピングオーガナイゼーションですからオペレーションですから平和、維持活動というのを協力しますという法律なんですが、その後国際連携平和安全活動のために実施される業務で海外で行われるものを言うと、この2つにして1個増やしたんですよ。国際連携平和安全活動って何やって言ったら、国連がやらんでも、国連と関係なくても、国際平和のために連携してやられてるような活動はこの PKO 法でいけるようにしようかと。でその中で治安維持とか駆けつけ警護とか人質救出などそういう活動もやれるようにしましょうというのがこの PKO 法の改正なんですよね。で、ここ書きましたが治安維持任務が追加されて駆けつけ警護が追加されて、でここでは治安維持任務とか治安維持活動というのをちょっと注目しておいてほしいんですけども、ここに書きましたがこれはね、おまわりさんじゃないんですよ。言うことを聞けへんというか、抵抗するやつをぶっ殺しに行く、活動が治安維持活動なんです。なんでかって言ったら、写真見てくれば分かるんです。これイラク戦争の時のアメリカ軍のパトロールです。これ治安維持活動してるんです。で、全部違う方を向いてるでしょ。どこから攻撃されるか分からないから、全部違う方を向いてないと、危なくてしょうがない。で一軒一軒家をしらみつぶしに、乗り込んでいって怪しそうなやつを全部捕まえる、で、抵抗するやつを撃ち殺していくというのがその地域から武装勢力を殲滅するというのが治安維持活動なんですよ。だからよその国行ってよその家に乗り込んで人々を捕まえたり殺しにパクるようなそういう活動がこれですよというふうに認識しないといけない。でこういうふうに必ずアメリカ兵はいろんな方向を向いてるんです。極めて実践的な訓練してますから。日本の自衛隊もこの10年こういうふうになっています。10年前は自衛隊アリさんみたいにみんな同じ方向向いて行列してたんです。お前らそんなんで戦争できるかってアメリカ軍に言われて今はこういう形になってこれをやりに行きたい。で現に、ジプチには P3C が行ってあの海賊対策やってるんですけども、陸上自衛隊が派遣されてこんな風に警護活動をしてますけども、治安維持活動っていうのはもっと大規模な形でやられてます。
で、今は PKO っていうのは国連の下で、しかも、復興支援とか、ですよね、道路作ったり学校復旧したりっていうそういう任務で、日本の自衛隊は外へ行ってます。だから 青ヘルメットかぶって、これ黒柳さんですが、ユネスコの、大使である彼女が行って手を振って、にこやかにやれる程度の、枠組みなんですよ。でもこれここのスーダンで今ドンパチ弾が飛んできてますから、今自衛隊もこもってますけどね、そういう状態なんですが、ここのところでこれやったらこんな余裕もないと思いません？全然違うものになる。これまだ自衛隊みんな同じ向き向いてるからダメですね。もっといろんな向き向かなかったんですけどもこういうことをやるというのが、PKO 法改正での治安維持活動やと。とんでもない、ほんまの彼らはほんまに戦争そのものにどう参加するかというので、やれることをどんどん解禁していってるんですね、この法律の中でね。そういうので見とかないといけないだろう。で、最後は自衛隊法の改正なんで、さっき言いましたけども、平時からアメリカ軍の護衛できます。武器を守ってよろしい。それから職務上、職務遂行のために武器を使ってもよろしい。こういうことになってるんで、この軍艦を先守るために行動しますっていう話があったと思うんですが、その他に例えば人質救出っていうのがありましたよね。あれは要するに武装勢力に囲まれて身動きが取れない部隊を救出に行くんですから、それ以上の戦力であえて殲滅に行くんですよ。だから戦争行為そのものに行くのが、人質救出とか、それから救出作戦という名前で言われてるだけで、戦争行為そのもので、それは武力行使やないかって言ったら、そうではなくて職務遂行上の武器使用ですと。これが正式の用語なんですね。弾を撃って人を殺しても武力行使で殺したのではありませんと。職務遂行の武器使用ですから OK ですっていう、そういう論理を、立てて言い直っています。で、もう今どんどん日本は、アメリカ軍と、共同作戦をするように演習するようになってますが、これはアメリカ軍の上陸用の、車両なんですけども、前にいるのは自衛隊です、九州の部隊が、こういう離島防衛と銘打って、本当は尖閣にはこんな、あれが上陸できるようなとこないんです。岩ばっかりですから、こんなん全然持っていけないんですけども、そういう、ことがやられてる。これ服はね、見たら分かります。こいつが日本軍で、これがアメリカ軍。服は要するに日本は日本仕様で緑なんですよ。でアメリカ軍は砂漠仕様で、こういう灰色になってるわけで、軍服の色で、パッと見分けることができるんですけど、これでも分かりますよね。これ偉いさんばっかり集まって演習の当たってるんですけど、これが日本軍で、これが、アメリカ軍だっていう。でそれを、協力して、中国に圧力をかけようかという、そんな話になっています。で、これが今やられようとしている中身っていうのは、いくつかのキーワードで、分かってもらえたんじゃないかと思うんですが、あと今どこやねんっていう話もう一回振り返って少ししておきたいと思うんです。で、さらに危険な段階に入った日本の軍国主義という表題をつけたんですけども、もしもこの7月の末に、この11法案成立すれば、成立前と成立後っていうのは格段の差になる。全然違う世界に入ります。そういう認識をまず持っていかなきゃいけないなと。でそれがね、典型的に現れたのが安倍の議会演説です。ここまで言うてるかっていうのは思ったんですけど、いくつか抜き出しましたけども、戦後世界の平和と安全はアメリカのリーダーシップのもとにありましたと。そして最後には冷戦に勝利しましたって、十分冷戦に参加してたと思ってるんですよ、意識の上では。ほんでこの道が日本を成長させ繁栄させましたって、こういう意識なんですよね、この男ね。で太平洋からインド洋にかけての広い海を自由で法の支配が貫徹する平和の海にしなければなりませんと。そのためにこそ日米同盟を強くしなくてはなりません。
あのベトナムで人々をいっぱい殺したあれは平和の海を作るための構造だったわけなんですよね。そういう意識なんです。だからアメリカと日本の軍事力が支配したら世界は平和になりますっていうのは基本認識なんですよね。で、日本は今安保法制の充実に取り組んでいますっていう、日本は危機の程度で応じ切れ目の対応がはるかによくできるようになります。で、必要な法案の成立をこの夏までに必ず実現しますと、こんな大見えを切って帰ってきたのが、アメリカの議会での、あれやと。それはオバマ喜びますよね。今こんなにも必死で、奉仕してる国なんかありません。もうアメリカの力ずっと落ちていくばっかりですから、言うことを聞いてやってくれる国なんかありませんから、それは喜ぶと思います。で、一体今どういう段階なのかっていうのをちょっと落ち着いて考えないといけない。で、僕自身のあれで言えば専守防衛というね。で、専守防衛というのも実は、結構二面的であったというふうに捉えてるんですけども、だから専守防衛で平和国家でしたっていうのは本当なんていう、専守防衛で平和国家が安倍で突然手のひらひっくり返したようになると、それは違うやろ。そうすると専守防衛とか平和国家そのものももう一回吟味して何であったのか見なあかんなと思ってるんですが、ともかく、戦後海外で兵士が一人も、日本の兵士が一人も外国の人を殺していないと、これはまあ事実でしょうと。で、そして誇るべき歴史でしょうと。でもこれをやったのはベトナムにも行きたいって言わせなかった、日本の人民が九条を盾にして武力行使と戦争と自衛隊の海外派兵を許してこない、そういうずっと粘り強い抵抗闘争が、実はこのことを作り出してきた。で、一方で日本政府はアメリカの戦争に付き従ってそれを支えてきた。実は専守防衛というのはね、それから今の最初の法の体系で言いましたけども、日本が攻撃された時しか反撃できませんっていうのは、冷戦時代で米ソ全面戦争が想定されてた時はそれでよかったんですよ。っていうのは日本がソビエトを攻撃に行くことはありえなかった。で、米ソの戦争しかありえなかったんですから、アメリカ軍の基地を日本は守ります。で、もしも戦争が起こるとすればアメリカ軍の基地が攻撃されるでしょうと、日本で、その時には日本が反撃すればいいわけですから、専守防衛でよかったんですよ。これは日本の軍事戦略としても他国侵略なんか入れなくても、枠組みはそうだったんですよ。で、でもその後は枠組みが変わったんで、もういろんな形で、アメリカ軍を支えてきた。もう2つの流れがせめぎ合って今の時点に来てるんだと。で、2013年の末から今の事態が始まってるんですが、安倍が専守防衛やめました。これ12月です。で、積極的平和主義というのにします。で、それのまあ、ひとまとまりの終わりが戦争法を作って、全部の制約を撤廃して海外に戦争できる国を作るという、そういう段階に来てる。で、ちょっと歴史を見てみると、日本が非武装やった、憲法通りの非武装やったのはたった5年なんです。で、47年に憲法できるんですが、50年の朝鮮戦争とともに再軍備が始まります。で、もうすぐに掃海部隊が、出動して戦死者が出ます。で、戦死者だけじゃなくて、輸送艦の乗組員も入れて、50人ぐらい死亡してます。だから朝鮮戦争でも日本側の方は結構、死亡者がおったと。なんか画面が変わりましたね。ごめんね。そういうことなんですが、まあそれは置いといても、いずれにしてもたった5年で日本っていうのは当時の国際情勢を利用して再分岐をした。で、51年に旧の日米安保条約ができて、この時は、アメリカ軍に基地を提供するというのと内乱に介入権をアメリカ軍が持つっていう、で、まあ日本を守ったるわという、そんな現地何にもなしの条約ができたわけですね。で、1953年に池田ロバートソン会談というところで、日本はアメリカ軍に従属をした形で、アメリカの保護の下でだんだん軍事力を強めますっていう、そういう約束をするんです。
で、だんだん強めますっていう約束して、1960年に新しい安保になって、アメリカ軍への基地の提供、で、沖縄もアメリカ軍使ってください。それから、米軍と自衛隊によって、まあ、一応、日本の本土は守りましょうかっていう、そういう枠組みを作るんですね。で、ところが、ベトナム戦争、これは僕の学生の頃なんですが、をやって、アメリカは負けて疲弊するんですね。で、当時の戦争の中心は対ソ戦争ですから、対ソ戦争でアメリカ軍がだんだん疲弊してくると、日本お前とこ頑張らんかという話になるわけです。で、だんだん軍事力も強なってきたやろということで、78年に対ソ戦争の時には日本はこういうことをしますっていう、そういうガイドラインができるんです。これが始まりなんです。だから、この時から日本はアメリカに戦争になったらこういうことをしますっていう念書を差し出してる。それがガイドラインやというふうに思ってもらったらいいわけですね。で、78年には対ソ戦争での協力を明言します。その後80年代に頭に血が昇った中曽根が不沈空母ってやったわけなんですね。日本は独自の軍事大国を目指して、うちは不沈空母でやっていくぞって言うて、頭パンって叩かれるんですけども、お前とこは俺とこの子分やろっていうのでやられるんですけども、ともかくこの時からお前も手伝えっていうのが出てくるわけです。それから、91年にソ連がなくなります。だから対ソ戦争がなくなります。でさっき言ったみたいに朝鮮半島の危機があって、対ソ戦争を前提にしたガイドラインでは自衛隊は何もできませんよということが分かって、96年に、新しいガイドラインの改定をします。これは、朝鮮半島なんか日本周辺でアメリカ軍が戦争をするときには後方支援じゃないね、さっき言ったみたいに後方地域で、周辺の支援をしますという約束をして、周辺事態法とか有事法制なんかが作られている。これが第2段階です。だからこの時もまだ軍事で手伝いますよというところまでは行っていない。軍事で周辺のことをやりますっていうのだけであったわけなんですね。で、さらにアフガンとイラクの戦争があって、アメリカ軍が世界的な規模で弱ってきます。それからアジアでは中国の GNP が今日本のもう2倍を超えてますから、従来との中国の力関係が変わってきます。でイラク戦争の時には人道支援とか復興支援という形で派兵をしたんですけども、それからさっき言いましたようにテロ特措法では一部の外国艦船に対する後方支援をやったんですが、そんなところでは、許されなくなったというのが安倍君の意識で言えば、そんなのんでは足らんでしょうと、もっと積極的、平和主義でいかないとということで、このイラク戦争の時でも地上軍を出せと、ブーツオンザグラウンドっていうのを要求された。それから地の同盟を証明せよって迫られたんですが、この時はそういう形で日本の自衛隊が出ていくことを許さなかったんですが、これではいかんと思った安倍君が、やらなあかんというのがこの2013年からの時代、特定国家秘密法ができて、国家安全保障会議で、この積極的平和主義に変える。それから武器輸出禁止三原則は武器輸出促進三原則に変える。で、去年の7月に集団的自衛権を閣議決定をして、今年の4月にガイドラインを改定します。今度は世界中で軍事でお手伝いしますと、何かあった時には一緒に戦争しましょうというのが今の段階やということになるわけなんですよね。で、ぜひともその法律をこの夏までに、やって、これから自衛隊をバンバン海外に出していろんなところで協力させてもらいますよという、だから文字通り、戦争法、戦争ができるようになる法律が今国会で問題になっている法律だということになるわけです。で、最後はちょっと僕もどうするかなという、昨日も大阪でビラ撒きしてきたんですけども、ともかく反対運動の方が遅れてます。イラク戦争とかアフガン戦争のことと時と比べてもやっぱり反応が自分のことになってるのに鈍くなってるもとで、みんなにまずどう考えてもらうかということで、これを阻止するために世論とか運動をともかく全力でみんなで力を結集してやる必要があるだろうと。で、
説得とか宣伝の活動をともかく分を立ち上げてやっていかないと、今、夏まで勝負ですから、アクセル全開で頑張らなあかんかなというふうに、思ってるんですが、それは東京の方が国会はありますし、いろんな行動も提起されてるんで、大阪におると少しボケてしまいますので、なかなか国会に怒りをつけようと思っても国会遠いですから、大変なんですけども、いずれにしてもこれからいろんな形で、東京とも協力しながら、全国で運動を、連携していきたいなというふうに思っています。まあ、一緒にできることを声を掛け合いながら協力していきたいと思いますので、よろしくお願いします。これで私の方の話はここまで。